ようございます。おはようございます。今回は高橋磯典さんをお迎えして、現役当時恐怖を感じた外国人バッターについて伺っていきたいと思います。はい、よろしくお願いします。日本の中でね、どの人が一番恐怖を覚えたのかっていう。一番恐怖だったのは、ペタジーニかな。はい。ペタジーニがヤクルトにいて、はい、で、まあね、途中でジャイアンツに来ましたけど、はい、キャーン狙って、よしいだなと思って、そしたら、カーンって打たれたんです。骨通ってったんですよ。骨。めっちゃ怖いですね。バーンって通って、うわー危ないと思って、パッてバックスクリーンみたいな、あのスピードガン出てるじゃないですか。はい、あれが185キロだった。怖ーと思いながら、うわ、当たんないでよかったーと思って。当たって死んでますよ、ね、死んでますよ、本当に。あれは怖かったですね。ペタジーニって、ボール球の選球がめちゃくちゃ良くて、インセンティブで、フォアボールもあのインセンティブが入ってたんですよ。だからボール球を振らないようにしてたんですよ。はいはい、それで打率いいでしょ。で、ホームラン打てるじゃないですか。低めの変化球投げて、打ち取りたいのに、そこに乗ってこない。だから振らないですね。そうです。ちょっと高めに入れて、はい、あの投げると、カーンとホームラン打たれ、左中間の方のボールがすごい伸びるんですよ。よく言われたのは、あ、今左の方に引っ張ったよねって言われて、左だったのに今度右に引っ張るじゃないですか、はいはい、だけど左に引っ張ったよねっていう感覚でボールがトーンと飛んでくるんですよ。それぐらいあの能力の高い選手ですね。で、結構打たれた記憶しかない。ないですね。打ち取った記憶はあんまないですね。もう当てようかなと思いました。それが俺の一番。あとね、タイロン・ウッズ。あ、うん、で、やっぱ僕がね、左ピッチャーで結構こう、どんどんインコース行かないと打たれると思ったんで、はい、結構行ってたんですよ。っていうのは、よく行けたのはタイロン・ウッズが乱闘しないっていうのを聞いたんですよ。デッドボール当たっても、そう、デッドボール当たっても乱闘できないっていう契約してるらしいんですよ。へぇ、僕それ聞いた瞬間にこの辺行けるじゃんと思って顔めがけて多分顔見てるから分かるんじゃない。怖いですね。でパッて避けるんですよ。まあ避けるのもまあまあうまいんですよ、はいはい、次のチェンジアップを ね投げるための伏線だろうなって多分あれも分かってるんですよね。次に怖さなし踏み込んででホームランですよ。こいつなんだと思ってバッティング練習で場外なんてもうほとんど場外です。ああ、また場外か。ああ、また場外か。140メートル50メートル級のもうね。まあその当時上原と2人でいたんですけど、まあ、タイロン・ウッズ見ろよお前、やべえぞお前打たれんぞみたいな今度逆に今度横浜市投げた時にお前やばいよタイロン・ウッズ、あれやばくないか今日調子いいなみたいなそういやそういうもう冗談を言うしかないけど、そうそれぐらいすごかったんですね。それはすごかった。あとブランコとか。あ、ブランコね、はい、もうとんでもないホームラン打たれましたよ。その当時まだ名古屋ドームって高くなかったんですよ、はい、その遥か上にこれあ、すげえもう当たった瞬間分かるんですよ。いった、はい、僕はスライダーでまあまあいいスライダーだなと思ったんですよそれを低めのやつをカーンってかち上げられて5回戦一番上の黄色いところにガチャーンって当たって、はあ、あれ何メートル飛んだかなと思いながら。すごいですね。やっぱホームランの飛距離がやっぱすごい人っていうのはやっぱ怖いですね。うん、一番怖くない外国人助っ人って言いました。いないな。いないっすか。いないっすね。ジャイアンツに来たあの外国人の方がこいつだったら絶対俺抑えられるよって言ったらいっぱいいますよ。例えば誰ですか。レイさん体が大きい人っていうのはやっぱり威圧感があるからマウンドから見てもやっぱ怖い。いやでもね、そうでもないです。ない。立ってる人って意外とあんまりね大きいけど、はいはい、そんななんかこう打たれそうっていう感じしないですね。ただやっぱりこうガッと入ってきた時にここの懐が深い。あ、だ立っててもこうやってわって入ってきた時に、はい、あ、すごいここが深くて全部拾われそうだなとか。今現在で言うと誰が一番怖そうですか。バレンティ。バレンティ、うん、あとはアダム・ジョーンズとかね。ああ、あのオリックス、はい、オリックスの。あとね、外もいいかもしれない。外いいっすね。ロペスもいいっすね。僕がベイスターズの時にジャイアンツだった、はいはい、結構ホームラン2、3本打たれてカブレラ、アレックス・カブレラ。うわ、強烈ですね、はい、やっぱ懐深いし、こう手がリーチが長いから、はいはい、ある程度のボールがすごい届くんですよ。ワンマンするようなボールをガーンと打たれたんですよ。だから、本当それこそ危ないと思って取れると思って手を伸ばしたぐらいのところを越えていったんですね、はい、さあそのままセンターの正面にパチンと。いや、カブレラすごいですね、やっぱね。西武ドーム行ったら、はい、三浦さんが打たれたホームランの
ところにこうカブレラっていうマークがあって、はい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 、ね、もしその機会だったら皆さんもぜひ見てください。とんでもない上にあるのがあれよ。どこまで飛んじゃうのっていう、満潮状態ですね。そう、皆さんも誰だ、あとは誰がいます、誰いるかな。ラミです。ラミです。ラミ、はい、まあ強烈だったっていうのはやっぱジャイアンツ来てからの方が強烈だったかなって僕は思ってる、はい、なるほど。明るいし、はいはい、雰囲気をねやっぱり持ってるんですよね、はい。あ、こいつ打ちそうだなっていうのを必ず打ってくれました。はいはいはい。そこに小笠原さんとラミがいたから。うわ、確かに。そう、その時はやっぱりね、あの時はあの時でなんか楽しかったですね。楽しかったですね。だから一回ね、食事にヤクルト時代に行ったことあったんですよ、うん、はい。で、僕と本木さんとラミですと岩村監督、はいはいはい、4人でご飯食べてたんです。ちょうどヤクルト戦終わって、僕が先発で終わってからの食事だったんで、はい、で、その時たまたまピンチでラミが出てきてバーンって三振取ったんですよ。あれはいいボールだったみたいな。で、お前ランディ・ジョーソンの次なんですよ。ランディの次エースだよ。いいやつだった。メジャーで一人。やっぱね、バリー・ボンズかな。はあ、ボンズですか。すごかったっすね。もうね、すごいしか言いようがない。あれ。メジャーは出てなくて、日米で日本でやって対戦して、はいはい、あれすげえなと思ったんですね。パーンって投げたら、あ、打たないと思ったら、バットパッて出てきてホームランだったんですよ。そうで、新之助ね、わあすごくねえな、俺打たないと思ったのに、僕もですよ、僕もこれ取れると思ったらバットがこれからふわって出てきました。でもうバットの軌道もあんまりなんかキャッチャーから見えないらしいんですよ。ファッとなんか感じたって。スイング自体もやっぱり大きくないですもんね、あんまりトーンつって飛んでいくんで、ね、はい、いやでもボンズにホームラン打たれててある意味名誉ですね。まあそうですね、あの良かったですね。その時だからボンズが日米野球に来て、はい、MVP を取って帰っていったんですよ、はい、で日本のベンチまでわざわざ挨拶に来るんですよ。多分かなり、ね、まあ、ギャラも良かったんですよね。はい、でしょうね。そうで、MVP 取ってなおさらまたなんかいろいろもらったんですよね、はい、だからもうありがとうありがとう、みんなに握手してで帰っていったんですよ。なんていいやつなんだでもね、ふた開けてみたらとんでもないやり悪なんですよ。あれ、いや、そうなんだ、とんでもない悪なんですか。喧嘩、あのベンチなんで喧嘩とかよくしてましたよ。やっぱりこう、自分がすごい打球を打たれた人がやっぱり怖かったんだなっていうのはありますね。ということで、今回は恐怖の外国人バッターについてお聞きしました。懐かしいバッターの話を聞いて面白かったよって方はぜひチャンネル登録と高評価よろしくお願いします。よろしくお願いします。他にもこういう話を聞きたいっていうことがありましたらぜひコメント欄に書いてください、はい、ということで高橋さん本日はありがとうございました、はい、ありがとうございました。